競馬ファン、競馬を始めたばかりの方も必見。近年海外で目覚ましい活躍を続ける日本競馬。この秋、世界最高峰のレース凱旋門賞に史上最多となる4頭の日本馬が参戦。日本競馬が海外で躍進する裏にはある共通点があった。それは、伝説の名馬サンデーサイレンス、その血を引いているということ。底上げしましたよね、日本競馬をね。サンデーサイレンス、本当に日本競馬を大きく変えた一頭じゃないですかね。海外 G1 を次々と制し、世界の矢作と呼ばれる矢作義人調教師は、サンデーサイレンスっていうのは偉大だったんで、サンデー以降日本の競馬が進化していく、そのきっかけ。今空前の競馬ブームを生んだあの名馬たちの偉大な父、サンデーサイレンスの真実に迫る。さらに世界トップの天才トレーナーも日本競馬を絶賛。 Japanese people doing so well all over the world. Everybody wants a part of the Japanese blood now. 偉大な名馬サンデーサイレンスがこの世を去ってから今年でちょうど20年。日本馬が世界で活躍するまで、ホースマンたちはどのようにサンデーサイレンスの血をつなぎ、日本競馬のレベルを高めることができたのか。その秘密が明らかになる。世界を変える日本競馬、サンデーサイレンスとホースマンたちの奇跡、絶賛配信中。